悲しみの向こう、片柳宏。6月6日。信じる力。信じるとは、何があっても絶望だけはしないということ。それがなければ生きていても意味がないと思えるものを決して手放さないということ。大切な誰かを最後まで愛し抜くということ。信じる力を失わずにいられますように。